教師だ。避けろ、ナッパ。汚ねえ花火だ。あれが地球だよ、パパ。なんだこの問題。そこらから僕のこといじってもすぎるわ。紀元山、紀元山、ポトッポ。なんなんだ今日のテストは。問い4。あるあるいい。あと選択肢いくつあんだよ。ケンちゃん。なんなんだよ。もうついていけねえよ。問い5。エネルギー波を円盤状にして投げるクリリンの技の名前を大きな声で叫びなさい。紀元山来たー。勝田さんなんでテスト開始早々